入ろう。すごい。サウナ。早戸川国際マス釣り場。でね、ここにまだね、未着火なね、着火剤があるんだよ。これじゃあ奥にしましょうか。あ、やめてほしい。今はです。最高です。最高ですよ。こういう温度は絶対いいですよ。絶対最高です。懐かしい味がする。美味しいですか？懐かしい。どんどん食わないとなくなんねえよ。朝から食べないできたんで最高です。本気ですね。本当に朝飯も昼飯も食べてるんですけど、やっぱ私利私欲のために。カレーのカレーのやつ。まさか僕はってびっくりしましたね。このまま。うん。
所だから釣ってますよ。そうなの、専用なの。こんなハワイのビルでさ。いや、それだけかよ。いいじゃない。